はい、皆さんこんにちは、モロトフです。キングダムズリボーン続きをね、やっていきましょうか。今は5年目、秋の始めですね。前回ね、人がバッタバッタ死にまして、現在ね、52人ですね、人口は。さあ、冬が近くなってきたということで、交易やっていきましょうか。ね、川を売りまして、まだね、不安ですので、石炭をね、買っていきましょうか。どんぐらい買った方がいいかな？こんぐらい100にしておきましょうか。おっと、ダメだ。数量がね、足りないので、こんな感じにしておきましょう。あとね、食料がね、すごい心配なんですよね。ということで、農場をね、少しやっておきましょうか。こんな感じで3つぐらいやろうかな。キャベツの農場って言った感じですけど、よいしょと。そしてもう一つですね、肥沃な大地をね、狙って畑をね、始めるという感じです。さあさあ、我々はね、こちら側に進出しております。で、現在ね、ようやく石炭のね、採掘場ができました。皆さんね、こうやって働きに行っているんですけど、遠いんだよね。いかんせん遠い。だからここら辺にね、住宅をどんどんね、作っていかなければいけないなと思います。あとはですね、慢性的な問題なんですけど、道具、鉄の道具がないんで、これをね、買わなきゃいけないですね。次の貿易の時に買うという状況にしておきましょうか。そのためには川がね、たくさん必要なのと、そろそろなんですけど、やった！羊毛ですね。羊毛も取れ始めたので、これはね、我々のね、外貨獲得のね、手段になるということですね。さあ、そしたらば、まずは川を売りますよね。よいしょと。羊毛はまだ届いてないのか。さすればですけど、アイアンツールですね。これだけ英語。これを売っていきましょうか。10個か。厳しいな。10個。20個いけないの？ 20 個はいけないということか。じゃあ、これでいいかな。よいしょと。はい。さあ、頑張れ、頑張れ。現在は我々は、施設で働いてる人が35人ですね。あとは建築者が3人か。肉体労働者がね、ゼロということで、ここら辺のね、石なんか全然取ってくれない状況になっている。あんまりね、建物を増やしすぎるのも良くないのかもしれないですね。やった！資材置き場ができました。そしたらば、建物をね、増やしちゃいけないよって言ってるさなかなんですけど、それでもね、家はちょっと重要なので、2個ぐらいここやっておきましょうか。素早くね、やってほしいということで、星マークですね。はい。ライバルから100ゴールドゲットしました。何気にね、このちょこちょこいただけるのがね、本当にありがたいですね。おかげさまでね、木材は最近増えました。なんでかっていうとね、こちら、緑地がね、たくさん増えたから、ここでね、伐採しているんですね。そして農場ですけども、今作られましたね。よしよしよし。これで食料難防げたらいいなぁと思います。はい。交易をやっていきましょうか。皮をね、売りましょう。そして羊毛が来た。よしよしよし。皮よりも羊毛の方がね、高いんだね。ありがたい。これも売っておこう。そうすると1346ゴールドか。食料が足りないのが心配だな。今回ちょっと羊毛は売らずに、食料をね、ゲットしといた方がいいかもしれない。こんぐらい、60ぐらいですけど、些細ですけど、ゲットしておきましょう。はい、お金ゲットですね。なんだろう。我々のね、村は人気者なんでしょうか。どうなのかな。あとは鉄のツールも必要だから、次はね、鉄のツール。あ、食料きつ。今一瞬ゼロになったぞ。これね、餓死する人が増えてくる可能性がある。スピードアップが忘れていたのでやっていきましょうか。コツコツという感じですね。ここら辺もスピードアップして、狩りもですね。ただ冬って狩り大丈夫なん？あんまり関係ないんだね。ガンガンやってもらいたい。そしたらばまた交易ができるようになってお肉ゲットですね。皮を売って、羊毛も売っておくと。そしたらば続いて鉄のね、道具かな？30ぐらいでいいかな？ね。こんな感じにしておきましょう。さあ、食料がやや増えたから安心かな？で、家ですけど、立ちましたね。よしよしよし。そしたらね、石の断熱材、早速入れていきましょうか。ただ、石がない問題がね、ずっと続いています。こういう感じで、ちゃんとね、石をね、取ってくれれば本当はいいんですけどね。今、肉体労働者って何人ぐらいいるんでしょうか？ゼロなんだよな。難しいな。石は周辺にあれどもなかなか取られないんであれば、石ね、我々いろんなね、作業効率を上げるために必要なんで、石を買うっていう手段もね、ひょっとしたらありますよね。次のタイミングでちょっと買っていきましょうか。そうしましょう。お金はね、たくさんいっぱいあります。
それでは石を買いましょうか。石はどこにあるのかな？ここにありましたね。そしたらね、石170個買っておきましょう。そしてね、川を70個売るということですね。これで結構こう楽になるのではないでしょうか。断熱ね、結局効率考えると断熱材とかないとどんどん石炭もね使われてっちゃうよということになるから、結構ジレンマに陥っちゃいますよね。さあさすればですが、移民が3人入りました。どうしましょうか。原料の消費を 30%、 熱意か。熱意重要かもしれないな。なんでかっていうと、ここにね熱意ある人を入れたいからですね。よいしょ。さあさあさあ、それではもう一度交易を見ていくぞ。食料も自利品な感じはあります。よし。今はね春ですよね。そしたらば皮とかを一気に売ってお金をねゲットしていきましょう。よいしょと。これで1333ですね。さすればですが、さらに我々はこっちの方に向かうということでね、道をね切り開いていきましょうか。目標はどこかというと下だよね。ここまで行きたいね。よし。じゃあこれをビーッとこういう感じで行けるとこまで行きましょう。ひとまずこれでいいかな。この道を作るだけでもねかなり大変だと思いますね、労力的に。さあ人口ですけども、あと8人入るといっぱいだよか。うんうん。肉体労働者は2人いますね。よしよしよし。そしたらばね、技術ツリー解放されました。で今回ね研究なんですけども、一番最初に戻ってこれやっておこうかな。なんでかっていうと、基礎的なものがね一切我々ね研究できてないことに気づきました。なのでまずはサクッとね海外交易をやっておきましょう。これ初歩的なね研究なので、あっという間にね完了すると思います。はい、貿易ができましたよということで、革を売って羊毛も売っておくと。あとはね鉄の道具ですねゲットしておきましょうか。どんぐらいいる？今回は50個ゲットしておこうかなね。そしてカードで素早くねとお願いしますねと、こういう感じでやっておこうか。で石が入ったのでいろいろできますよね。例えばですけど、この樹木ここですね、伐採の手法、これでね生産力 30% アップですね。あとはここら辺もできそうな予感。燻製場ですねやっておきましょう。そしてこれはね大丈夫なんだよね。これで一通りいいかもしれない。待てよ、これダメかな。お、これやんなきゃダメだね。石73個必要じゃん。現在は石31個か。悩ましいな。でも肉体労働者がいるならば石をね取ってくれるかもしれない。今ね一瞬見たらゼロでしたけどね。多分大丈夫じゃないのかな。はい、あっという間にここまで道を作ることができました。そしたらばもう一回ね家とかを作らないといけないんだよな。それではもう一回交易を見ていこうか。キャベツこんな感じですね。よしよしよし。今年の冬は大丈夫そうかな。乗り切れそうな予感がする。ちょっと石炭が少ないかもしれないけどね。さあ交易ですけども、皮を売っておこうか。そして羊毛も売っておく。そしたらばお金に変えておきましょう。はいはい。食料がやっぱり依然不足するんだよな。スピードもアップさせていくと、こんな感じですね。なかなか厳しい。続いてなんですけど、我々ねもっと道を作っていこうかな。ここら辺まで行きたいよね。じゃあこういう感じでビーッとしていくね。こういうことにしておきましょうか。そしてここを開放しなきゃいけないんだよね。だからこういう感じで下にね引くと、これでいいかな。はい。そしたら技術ツリー開放ですね。今回何やるかっていうと、基礎的な工具、これいいかもしれない。石のね工具店を作ることができるみたいね。これでいちいち鉄のね工具を買わなくていいのかもしれないですね。交易口とかはさすがにいらないかな。そしたらば道作ってくれるんだよね。そして多分なんだけど、我々ね多分資材置き場とか欲しいかもしれないね。こういう角っこに、よいしょっと。はい。そして狩りの小屋かな、ここにね巣穴があるので狩りの小屋も設置しておこうか。ありますかね。ここにはないので、ワイルドカードを探しに行きましょう。仮小屋これですね、やっておこうか。多分なんですが、この横にあった方がいいと思います。こういう感じ。家が遠すぎる、そりゃそうだと。じゃあ家もね作りましょうかと。ポン。はい。何個ぐらい必要だろう。2個ぐらい必要かなね。ここら辺に暮らす人かなりねかわいそうだけど、しょうがないよね。夏の終わり。
さあ夏が終わりまして交易がまたできる。皮を売りましょうね。そして羊毛も売っておこう。そうするとお金がね入ります。1566ですね。ちょっと石炭心配だけど大丈夫なのかなね。さあそしたらお金がね1575になりましたので、ここを買っていきましょう。よいしょと、はい、これで鉱山がゲットできますよ。よし、鉱山カードも合わせてゲットしておきましょうか。鉄の鉱山ですね。多分ここら辺でもう速攻鉄が取れちゃう。そうだね、近場でもぜひ取ってほしいので、ここに設置しましょう。よいしょと、はい、設置しました。そうすると道を作らなきゃいけないし、やっぱり家が遠いよねということですね。とにかく道を作る、家を作りましょう。ここら辺に作っとこうかね。一つ作っておこうかな。あとは資材置き場、何気にね近くにないとね効率悪くなっちゃうんで作っておきましょう。はいと、よしよしよし、これでいいかな。多分ね肉体労働者これによってまたねいなくなっちゃうと思うんですね。結構こっちの方に皆さん進出しております。ガンガンやってもらいましょう。はい、お金ゲットしました。さあ見てください、キャベツ取れてますよやったやった、キャベツ取れてます。よーし、今年の冬は大丈夫なはずだ。石炭が若干心配ではあるけど頑張ってほしい。さあ石炭どうですかね。効率としては 135% ですね。スピードアップした方がいいかな。よいしょと、こんな感じ。そして皆さん、これ石炭を持ってってるのかな。そうですね、石炭をわざわざ向こうの方に持ってってるのか。そうか、家に持ってってるんだ。これが結構効率悪いというか大変なんだな。建築者9人ですね。今の人口は65人か。やばいやばい、家ガンガン建てないと大変なことになりそうだ。家をね優先させていきましょうか。これが住宅ですね。よいしょと、はい。あー、雪が降ってきましたね。これも住宅でしょ。下も住宅があるので、これをね星マークつけておきましょう。さあ一通り家がね建つかな。あ、建ちましたね。断熱材入れてきますよ。はい、研究も開放されました。やったやった、結構スムーズですね。これで石の工具の店がね作れるようになりましたと。あとはね陶芸やってもらおうかな。我々粘土あるからね結構ね敷居はね低いと思うんだよね。じゃあこれ石の工具ですけども、ほうほう、これはもうもろね工場地帯なんですね。だから住宅の近くにあるとダメだよということか。さあどこにやろうか。石か、うん、石ってさよく考えるとここら辺で取れるんだよな。だからこの向かいにやっちゃう、こんな感じにやっておきましょうか。さすればここでね石炭も取れるし石もね取れるんだよな、ここで。うん、石取っちゃおうか。どうなんだろうね、もうちょっと待った方がいいかな。なんでかというと石ここにほんといっぱいあるんだよな。はい、石炭効率上げていきましょう。よいしょと、そしてスピードアップしてもらいましょう。よいしょよいしょと、お金に変えていく、その方がいいよね。皮を売って羊毛を売っていくぞ。いやー、かなりお金めちゃくちゃ余裕がね出てきましたね。あとはねまだ心配だから鉄の工具ね買っておきましょうか。よいしょと、はい。さあ冬乗り越えることがなんかできそうな気がするよね。嬉しいね、ここまでね順調だと嬉しいですね。おっと待って、寒い人がいる。大丈夫か、石炭、うん、あるね、大丈夫だね。これ早く家に持ってってください。石炭採掘場効率よくしましょう。よいしょと、はい。わ、死んじゃった、2人死んじゃった。おお、結構死ぬぞ。大丈夫か大丈夫か、今冬の終わりですね。わ、結構死んだ。わ、舐めてた。あー、石炭もう少し買っておくべきだったね。皮ちょっと売っておきましょうか。羊毛もね売っておきましょう。うん、次回のためにもう少し石炭持ってた方がいいのか。なかなかねたまりませんね。よいしょと、はい。まあでも人口自体はねすぐ増える印象はありますね。はい、結局ね死にまくって今人口56人ですね。あまり最初と変わんないんだけど、ここまでね来れました。よしよしよし、いい感じではないでしょうか。うん、で次回はここのね鉄をねちゃんと取っていくという感じになると思いますね。石炭取るのがね効率的ではないのか。はい、熱意やってこれね入れておきましょうか。かなりいいんじゃないかな。労働幸福度が 90%。 これによってねさらに効率良くなっているんだと思います。はい、ということで今回はここまでにしたいと思います。続きがね見たいと思う方いらっしゃったらぜひいいねボタンでお知らせください。またねチャンネル登録よろしくお願いいたします。
それでは。For the East Coast tonight. So pack your bags and hold on tight. Cause we're taking off. Pack, pack, here. Pack, in. Pack, pack, here. In. Pack, here. Pack, pack, here. In. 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 Back, coast. Hold back. In. Run away with me. We're on the way to New York City. Take my hand and see. Manhattan never looked so pretty.